いのくしゃみでどれくらいの飛沫が飛ぶか知ってますか？実はその数なんと200万個以上。しかも時速300キロ以上の勢いで飛び出すんです。一つ一つのしぶきは目に見えないほど小さいけど、空気中を何メートルも漂いながら広がっていくんです。だからくしゃみは手で抑えるより腕やハンカチでカバーが大切。あなたも気をつけて。気に入ったら高評価、チャンネル登録よろしくね。次の動画もお楽しみに。